えっ?と思って旦那さんパッて振り返ったら、うん、あの奥さんいないらしいんですよ。どうもオカルトコレクターオカルトコレクター田中です。俊幸です。俊幸だけです。俊幸だけです。下田です。田中俊幸だけです。下田です。死んだので、いや心霊現象やでここに映ってたら、はい、あの今日もねちょっと不思議な事件を行こうかなと思って。ああ事件ね、はい、下田君の事件簿、ね、下田君の事件簿なんやけど、はいはいはい、あのねめっちゃ不思議っていうか、うん、なんかもうみたいな、うん、そんなんあるんっていう話、うこれ言いたいんですけど、これねブラジルの話です。ほう1973年の3月26日ってもう日付までも分かってるんですよ。ほうほう その日、はい、噂話ではない、ではないです。エジプトの、アレキサンドリアっていう町で起こったことなんですけれども、うん、とある新婚のご夫婦がおられました。ほう、はい、でまあ、新婚なんでさ結婚したてでもうほやほやじゃないですか、うん、で2人であの映画を見に行ったんですって、はい、で映画館行ってでなんか映画楽しかったねって。何の映画？それはもう分からへんわ、うん、マトリックスじゃん。やってないよ。73年なんやろね映画ね、うん、でその映画を見終わった帰りに、うんうん、あのなんかね大きい十字路があるんですってね、なんか、はいはい、道ですよ、ね、そう道があって、うん、でその十字路のところでめちゃくちゃ大きい水たまりができてたんですよ。あ真ん中で？そう真ん中で、うん、なんかすっごいでっかい水たまりができてて、うん、え何これみたいな、うん、でまあでも別に家帰るから、うん、まあそれそこ突っ切って行くじゃないですか、うん、でその時に奥さんが先にこう行ってバーっと行ってね、うん、で行ってたらゴーっていう音がして、うん、でキャーっていう、まあ、悲鳴が聞こえたんですって。はいはいはい。でえっと思って旦那さんパッて振り返ったら、うん、あの奥さんいないらしいんですよ。で、こ忽然と、もう忽然と姿を消して、うん、でえっ、ー、と思って見たら、うん、あの地面にね亀裂が走ってたんですよ。あ割れたんですよ地面が、うん、で奥さんそこに入っちゃったんですよ、うん、落ちたんや。落ちたんですよおそらく。で旦那さんがうわーと思ってバーって行ってその亀裂見るじゃないですか、うん、で見たらあまりの深さでもう下が全然見えないですって真っ暗で、あの旦那さんももうそこ飛び込もうぐらいの勢いにやっぱ通行人見えたんでしょうね。そうやな。でそれでも通行人の人がもうやめてきやめてきってもう止めて、うん、で、結局それでも奥さん行方不明になっちゃったんですよね、うん、で、警察とかも呼んで、で何十人で動員して、うん、奥さんを探そうっていうことで、うん、でなんかその、まあ、亀裂が走ったんやけどもなんか掘り起こすなんか掘ってなんか探そうみたいなことしたらしいんですけど、うん、結局奥さんの、まあ、亡骸、うん、全く見つからず。で、まあ、これその現地のねエジプトの、まあ、いわゆる大学とかの先生でしょうね、うん、とか言うにはおそらくものすごく強い水圧により、うん、地下の土壌が一時的に、うん、あの泥の川のようになったんじゃないかと。ほう。でそれでおそらくその奥さん泥の川にもう地下だからすごい深いところですよ、うん、で流されていったんちゃうかっていう話なんですよ。もうそれじゃ助からんし見つかりもせえへんし、で結局今現在ももうあの本当にわからないので、うん、だからある意味これ蒸発事件っちゃ蒸発事件なんですけど、ほう。なんかそんなことあるんやと思って。割れるってなんかたまに聞くけどな、陥没とか。ああそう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 、割れてっていう。でも怖すぎへんそれ、うん、なんか雪山でさクレバスとか言ってなんかねこう割れたところに、はいはい、ちょ足滑るし入っちゃってとかでそういう事故もあるけどさ、うん、地面でそれあんねやと思って。俺大丈夫やけど。大丈夫ってどういうこと？もうバッてやるから、あ地面開いても。あバッてやるの、うん、もっと開いたいね。もっと開いたらいいよ、うん、で落ちたらいいよ。ほんであの 川に落ちて流されてたよね。不思議って言って。不思議なんで最後に不思議。あの自分自身に身の起こったことも含めてね、不思議ってシューって、まあ、っていう事件ですわ。
結構ちょっと恐ろしいやつですね。だから、まあ、それ気をつけてても、もう無理やから。だからなんか水たまりがなんか怪しいよな。そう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 、だそれはやっぱり、ね、一つ の、うん、あのキーポイントなんですよ。雨降ってないけどないのになんか水が溜まってるっていうの、だそういうのを見たら、うん、あのやっぱちょっと気をつけない、気をつけなあかんね。それは思いますね。自然だけには語れんから、ね、語れへんよね、うん、はい、ということで皆さん本日もご視聴ありがとうございました。